نحمده ولولا كاري وشو سانشي ونستعينه متى كاري ني مشبيكي وكوي ونستغفره متى كاري ني يرشي وكوي مص شكونا الله وأوسر علي مصر 本当にアッラーは信仰者たちから天国と引き換えに彼らの命と財産を買い取られた。彼らはアッラーの道において戦い、殺し殺されるのである。トーラーとゴンとクラーンにおけるその真のお約束、アッラーよりも自らの約束に忠実なお方があろうか。ならばあなた方が契約した自分たちの取引に心を躍らせる。それこそはこの上ない勝利なのだ。アッラーが下した真実の道とその道を歩む権利を守り、人々の命と家族と精神と財産を守ることは全てのムスリムに命じられたことで、そのために自らの命と財産を費やすことをジハード、アッラーの道において戦うということです。この説はアッラーがジハード、アッラーの道に戦うことを初めてムスリムに命じる説であり、メディーナへ移住する前にメディーナでムスリムを援助し共に戦う契約を預言者サドラーフ・アレイヒ・ワサルダムに交わした時に下された説です。その制約の内容に合意する様が売買契約に似ていたため、アッラーはムスリムたちに命と財産という値段で天国をお売りになられたと仰せられました。またこの説からジハードは過去の預言者が過去のためにも命じたことであることが明らかになります。そしてアッラーの道において戦い、シャヒード、殉教者として死を迎えることはとても大きな恩恵でもあります。至高なるアッラーを仰せられました。預言者よ、アッラーの道において殺された者たちを決して死人だ などと思ってはならない。いや、彼らは彼らの主の身元で生きており糧を授かっているのだ。サハーバが預言者サドラーフ・アレイヒ・ワサルダムにこの説の意味について尋ねると、彼は次のように仰せられました。彼ら、アッラーの道において殺された者たちの魂は緑色の鳥の中に宿り、彼らは天国の中を自由に飛び回る。そしてアッラーの玉座から吊るされているランタンの中で暮らすであろう。アッラーの道で死を得た者たちの肉体は死んでいても、彼らの魂は私たちが想像できないほど広く美しい天国の中で今でも自由に飛び回っているということです。死んだ後にお墓の中で天国という切符をいただける者は、お墓が天国のような天国の庭のようになり、そのそよ風と香りを味わえます。しかし殉教者はそれよりも格段と素晴らしいご褒美として、その天国の中を飛べるということなので、素晴らしい恩恵です。またアッラーの使徒サドラーフ・アレイヒ・ワサルダムを仰せられました。天国に入った者は、たとえこの世にある全てのものを与えられたとしても、この世に戻りたいとは思わないでしょう。ただし殉教者は違う。彼らは殉教によって天国で味わう尊厳のためにこの世に戻って10回殺されることを失望するであろう。今ガッザとパレスチナで不正者の軍隊と戦っている兄弟たちも、世界のあらゆるところで真実と自分たちと家族の命と尊厳のために戦う者たちをアッラーが援助していただき、その道で殺された者たちの罪をお許しになり、命と財産を売った引き換えに天国の最上の報酬を受けることを祈ります。アーメン。